ね、自宅でできる簡単なトレーニングを紹介していきます。最近はですね、家にいることも少し増えてきてると思うので、家でできる簡単なトレーニングをまあ紹介していこうと思います。僕もですね、まあ今年はちょっと大会に出ないことを決めたので、今まではジムに毎日のように行ってトレーニングをしてたんですけど、大会に向けたトレーニングではないので、ちょっとジムに行く頻度も若干減ってきました。なので、家で仕事をしたり、あとは人に会ってこうミーティングしたり、そういうことが少し増えてきたので、トレーニングを紹介していきます。今回ですね、30秒のトレーニングと10秒の休憩、30秒のトレーニングと10秒の休憩っていう風に繰り返しのトレーニングを流していくので、ぜひチャレンジしてみてください。Daytime better come correct.
the boy from the book, you don't know me, then look at my beer in the clouds. Puff on the Henny, I'm drinking a drunk.終了しました。見ての通り汗のシミができています。この毎日トレーニングしている人でもしっかりと汗をかくことができて、代謝ができるので結構おすすめです。まあ、トレーニングを毎日している人でも汗をかいてしっかりと息も上がって、まあ、きついメニューでもあるので、まだ慣れない方は少し休みながらでも大丈夫です。自分のペースでやりながらもしっかりと追い込めるようにチャレンジしていきましょう。ということで、少しでもためになった方はグッドボタンと、これからもいろんな情報をお送りしてほしいという方はチャンネル登録と、あとコメントもお願いします。それと自分もやってみたっていう方はですね、インスタグラムなどで、タグ付けメンションしていただけたら僕もリアクションするんで、ぜひ投稿お願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。